やあ、刹那圭介だよ。瞳の中のアビス、続きやっていきたいと思います。パート3だったかな。久しぶりに収録する気がするね。ちゃんとこういう感じでね、オートセーブなんでこんな感じでできるんですわ。前回のパート見返してないけど、まあいいや。まずい、フローラが高熱を出した。これは発作だ。安静するよう言ったが、手帳に何かをかけ始めたまま止まらない。多分この辺りで終わったのだったかな、前回のパート。一心不乱に文字を書き殴っている。まるでこれが最後の作品だとばかりに。フローラ、僕にはどうすることもできないのか。この有様をこうして隣で眺めていることにしか僕はできないのか。彼女をここに残し、今から一人で魔女を探し出して連れてこようとすると思った。そんな僕をあざ笑うかのように吹雪がうなる。そうなんよな、こんな感じで吹雪をうなってますよ。もう吹雪に感情があるかのごとくですよ。フローラはどこまで持つのだろう。吹雪をやり過ごし、日の光を迎えたとき、彼女はまだいつもの彼女でいるのだろうか。発作が起きたってことは記憶が飛ぶんだろう。あっ、こんな時に隣の部屋から物音見てみましょう。おるおるで、この黒いやつ、おなじみ黒いやつ。こっちの方で見とこうか。無性に腹が立った。腹立ったん。拳を握りしめ、隣の部屋へ向こうとする。すると、フローが引き止める。どうした？私を見といて。と、僕はあまりに無力だ。傍観者にしかなれないとは。だが、君がそう望むならそうしよう。こうして、あまりのままを見て、記憶に残そう。お互い相思相愛なんやなって思うよね、このフローラとタカシ。タケシか。そうか、タケシって名前付けたんだったな。僕の戦いよ、いや君の戦いよ、僕は記憶する。隣の部屋にいるも何者かも今の彼女を目に焼き付けていてほしい。何もできないのならそれどうでもいいような気がするよ。あいつが目に焼き付けても何の得にもならんと思うわな、俺は。どうなんや。3つの童話がありました。1つ目の童話は、かつて本当に起こったことを元に書かれていました。2つ目の童話は、これから本当に起ころうとすることが書かれていました。しかし、3つ目の童話がどうしても見つかりません。ある女の子がその3つ目の童話を求めて旅に出ました。あんまりどうでもいい話かもしれんぞ、それは。どうでもいい理由で旅に出たな。壮大な旅やけどさ、目的があんまり大きくない。どれほど探しても3つ目の童話は見つかりません。そんなある日、女の子はある山奥で一人の魔女と出会いました。なんで魔女のおりそうなような山奥に見つけに行くんだ。童話を探しに行くんだろう。秘宝を探しに行くならわかるけどさ、童話を探しに行く途中で魔女に出会うか。どんな探し方しよったんや。魔女さん、3つ目の童話を知りませんか。普通に話しかけちゃったよ。お嬢さん、3つ目の童話とは何か。まあそうなるわな。魔女さん、3つ目の童話は今本当に起こっていることがそのまま書かれた物語です。あ、どういうことや。え、わからん俺には。お嬢さん、それは物語と呼ばんよ。魔女さんって言うだけでさ、若い女の人かと思ったら若干おばあさんっぽい喋り方したな今。呼ばんよって。それは現実呼ぶんだよ。何それ。何それ。人生という名のゲームみたいな、ツイッターでよく見る人生という名のゲームみたいな、リセット不可能ですがセーブ不可能ですがみたいな感じのやつな。女の子はその現実というものが物語だとはばかり思っていたのでした。だから見つけられなかったのでした。それに気づいた途端、女の子は3つ目の童話を見つけたのでした。それはまさに女の子の 目の前にありました。なんなんこれ、哲学みたいな話にぶっかけられても俺にはチンプンカンプンポンポンポンやけどな。 AM1時30分、それに関しての主人公の反応なしかよ。せめて俺と一緒に反応してくれよ、たけしよ。そう、意味深だ。あ、反応したわ。ちゃんと反応はしとったんや。先に時刻見せてくれたよ。なんで時刻間に挟むんかわからんけどな。
この主人公の女の子はきっとフローラ自身を投影しているのだろう。3つの塔はフローラがこの場で書き上げた3つの物語。1つ目の童話はかつて本当に起こったことを元に書かれていました。2つ目の童話はこれから本当に起ころうとすることが書かれていました。わからない。1作目では禁断の魔女、ただの娘が魔女の虜と化す残酷な物語。第2作は箱庭の魔女、魔女が男を監禁し自分の存在を確立させる物語。分かりたくないというのが本音なのかもしれない。第3作は3つの童話、物語を上位視点から見つめる立場ながら視点たる自分も実は物語の一員だったとする物語。ここでフローラの言葉を思い出した。物語の語り手はこの世界の住人ではあってはならない。私はまだ作家としては偽りありだわ。物語を紡ぐ存在ならこうして人目についているようじゃダメだもの。そんな人間が作る物語なんて所詮はただの作り話よ。神秘の物語に揺るぎないような揺るぎようのないリアルとするには紡ぎ手もその世界の住人でなくっちゃ。かつて彼女は目を輝かせそう言った。僕は彼女の望む何かに巻き込まれているのではないだろうか。ちょっと視聴者さん言わせてください。今の1分半ぐらい何のツッコミも入れんかったもんね。ツッコミを入れるほど内容を理解できてないってことだからね。俺はちょっとフローラ何言ってんのかな、わからんな。フローラそこまでさ難解なこと言うんだったらさ IQ の高い人を読んでさ聞いてもらい、俺には無理。 AM1時45分、15分後フローラは大きく記憶を失っていた。マジか、とうとう発作が起きた件出てきたんやな。症状が3つの奇妙な物語を書き終え、高熱にうなされながらも眠りについた彼女。おるかな今。よし諦めてくれたな。刮目しろって言いながらさ刮目するのが面倒やけんさ、どっか行ったな。お前らなんか見てられるがボケーって感じやな。まだ結構冬よるな。目覚めた時自分がなぜここにいるのかわからなかったらしい。何この BGM、 めっちゃ悲しそうな感じというよりかはなんか感動的には BGM な感じはするけど、悲しい方なんよな今回は。僕のことは覚えていてくれた。あ、よかったよかった。それ忘れられたらちょっと、もう、この状況的にちょっと厳しいことになるけんな。いろいろ。しかし、さっき自分で書いたばかりの物語が、見覚えのないものだったそうだ。それ一番小説家にとっては、致命的やな。自分の作品を自分の作品と認識できない。それは自分の子供を認識できなかったようなものだったのだろうか。なんだろうな。よう分からんけどさ。ショックだったようだ。そりゃそうだ。ショックが大きすぎて。え？何？作家としての彼女は今死んでしまったのかもしれない。え、最終回これ。え、ラストなんこれ。めっちゃラストっぽい終わり方で締めようとしてないこれ。ごめんね。そんなことを言わないでくれ、フローラ。そんな笑顔で言わないでくれ。笑顔なの。無理して笑顔作っとんかな。僕が無力だったばっかりに、彼女にたどり着けなかったばっかりに、彼女は今再び眠っている。なんて寝顔なんだろう。まるでもう失うものはなくなったと言わんばかりのあまりにも安らかな笑顔。彼女を救ったのは僕でもなく魔女でもなかった。救ったのは彼女自身の破滅だった。何これめっちゃ重いやん。難解でちょっと複雑な話やな。あー、この悲しい感動的な不幸をさ見物したいかの孤独からさ来るんやめて。ちょっとお前空気読め。そういうところじゃないんじゃ。タケシとフローラを一緒にしてあげて。俺が相手してあげるけんさ、ほら見てあげるけんさ、おるなって確認して。あれちょっと待って、なんでこの床の明るい面積増えとん。光照ら、窓ないんやけん光来てないけんさ、光の範囲が広まったとかそういう話じゃないだろ。え、なにこれ。え、なんでこの木の部分増えたんだ。え、
何これ、気持ち悪い。隣の部屋からまた物音が聞こえた。今更やつに何の興味もなかった。そうやろうな、どっか行け、興味ないんだボケ。めっちゃ冷たいでしょ。やつも何もできなかった。僕も同じその程度の存在だったのだ。フローラが目を覚ました。物音に耳を傾ける。そんな彼女を優しく制す。このまま一緒に眠りにつこう。え？そして吹雪が止んだら下山して、これからを一緒に静かに過ごそう。諦めた。病なくてもこれ以上失うものは何もないっていう吹っ切れたんや。つまり吹っ切れたんや。こんな終わり方でよかったんだろうかって若干思うけどな。まあ魔女のところ行ってさ、悲惨な目に遭うよりかはいいよな。この経験を小説にして、それでみたいな方が良かったかな、小説家としては。お疲れ様、フローラ。何これ、若干すごい深さがあるな。終わりなんかなこれ。あー、起きた。1時間半ぐらい経った頃かな。 AM2時15分。隣の部屋からまた物音が聞こえた。諦めてないんやな。でもこいつは諦めてないんやな。隣の隣人。隣の隣人って何や。隣人か隣の人でいいやん。しかし今度は今までとは様子が違った。え？明らかにこちらを誘う意図を含む音。何それ。自意識過剰オツなんちゃうの主人公。そうでもないんか。え？あれは、ノックの音だ。僕も仲間に混ぜてって言いよんか、向こうのやつが。ノックしてきよん。あ、矢印ない。あ、いけたいけた、矢印出てきたわ、よかった。おらんよ。けどおらんよ。扉ってこっち、扉ってこっちの方。あ、違う、あれ、おらんよ。おらんけど、ノックだっておらんよ、これ誰もおらんけど。え、なんなん今の。しばらく黙って扉を見つめていたが、音は鳴り続けた。え、いや、でもおらん、おらんけど。え、うん。扉はやはり開かず。声をかけるも返事はない。せめてどうにかしてくれよ、この立て付けの悪い扉をさ。呼んどるんだったらどうにかしてくれよ、そこ。それでもノックは、僕らを催促するように扉を鳴らし続ける。ああ、自動ノック装置みたいなのがついとんかな。そんな時代の。そんなどうでもいい技術が発展した時代なんかな、これ。少し考え、外から侵入することを思いついた。マジか。この部屋には小さいながらも窓がある。隣の部屋にも窓があれば、外からそれを破って入ることができるだろう。ないんちゃうかな、窓。防寒着をまとい、フローラに一声かけた。彼女は静かに微笑み、見送る。一人でちょっと留守番しといてね。僕は吹雪の中へと一人歩みを始めた。で、これで出ていっとんな。この小屋は小さい。ここに到着した時に目にしたこの小屋の外観はせいぜい2部屋もんな。ひどい吹雪だったが、壁伝いに歩けばすぐにあの部屋の外側にたどり着ける。懸念はこの部屋に窓がない可能性と、謎の存在がこの外で、この屋外で何かを仕掛けてくる可能性だ。おやな。あ、こっち側も見えるようになった。窓あるで、よかったよかった。窓あったあったあった、よかったよかった。少々の荒事なら何とかなる。しかし相手が未知の存在である以上、脅威は概ね不意打ちとなるだろう。祈るような思いで小屋の裏側へ向かう。あ、来た来た。ちゃんとローブ着てね、ローブを着てね。窓はあった。ガラスを拭って中を覗くが、中は完全に真っ黒で何も見えない。代わりに見てあげるよ。何もないよ。フローラ大丈夫かな。フローラ何してんの。立ち上がったらダメでしょ君は。フローラ、え、これどういう着方してたんこの足跡。え、主人公こうやってこう来たんよな。じゃあ何これ。え、じゃあ何これ。
俺の見てない間に何かあったんこれ。え、何これ、何これ。何者かの気配も感じられない。吹雪がうるさく聞き耳は立てられなかった。あのノックは今もまだ続いてるのだろうか。ああ、びっくりした。窓を割った。開かずの間に侵入し明かりをかざす。さてここで終わりにしよう。あえてここで終わりにしよう。この上を見るんは次のパートやけんな。この入った瞬間どうなったかっていう入った後のことはもう次のパートに回します。というわけで今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。週明け。ふぅ、やっと学校終わった。じゃあ早く帰ってパソコンするぜ。今日は何しようかな。そうだ、佐々木健介の動画を見よう。